ここからは子育て家族を応援教えてママリです。ママリとはプレママやママが抱える妊娠や子育ての疑問をはじめ、家族でのお出かけ情報や生活の便利情報などを提供する Q&A アプリです。なんと現在アプリ会員数250万人、ママの3人に1人が利用中の大注目アプリなんです。地域の子育て情報も探せるということで便利ですよね、はい、ということでこのコーナーでは子育て応援アプリママリとタイアップしまして、最新の育児などのお役立ち情報をお伝えします。今回はママリを利用して全国のママ250人にこんなことを聞いてみました。今回のテーマは、はい、今年のクリスマス、子どもとどのようにおうち時間を過ごしたいですか。他にもこれってうちだけ、我が家ならではのクリスマスの過ごし方についても聞いてみました。コロナ禍だからちょっといつもと違うかもしれませんね。ではまずは岡山に住むパパママのインタビューをご覧ください。はい。プリンセスにハマってるんで兄弟で来てようとは思ってます、うん、アナとエルサです。クリスマスツリーをいつもより派手にしてみたりとか、ね、うもう家族だけで家でゆっくり過ごしたいなと、ね、ゆっくり派。今はクリスマス、あのアドベントカレンダーを作ったの で、ね、それで毎日日和りクリスマスを、まあ、楽しみに待ってる感じですね。どこかに食べに行けれたらなぐらいですかね。あのでもまあコロナもあるので、まあ、家で、ね、まあ、まだ分かんないですけどね。子供がいつもあのサンタさんにクリスマスツリーの前にみかんを置いて、お正月見て朝になったら剥いて食べたよって感じで、サンタさんがねやってます。家族全員で、はい、ケーキを用意してるんで、それを囲いながら過ごします。いいですね。そうですか。シンプルで、まあ、今回もいろんな意見が出ましたけれどもね、今年はお家で過ごすということが多いんですが、アンケート結果こんな風になりました。飾り付けを楽しむ、ね、クリスマスの飾り付けを楽しんだり、やっぱ何もせずゆっくり過ごすという方も多かったですし、宮武は何もせずゆっくり過ごすかな、うん、宮武さんだけじゃないですか。大丈夫ですか。あ、みんな頑張ってるからごめんなさい。決まってるから、ちょっとそんなツッコミが来ると思いませんでした。ごめんなさい、動揺させてしまった。他にもいろいろと一緒にケーキやお料理を作るっていう楽しみ方も ありますよね、はい、そして我が家ならではのクリスマスの過ごし方も聞いてみたんですけれども、はい、いろいろありますか、うん、11月に入ったら飾り付けをして1ヶ月以上クリスマスの日に早いな、早いな、何でも楽しめるのがね、いいですよね。まあいいね、コスプレする方もいらっしゃいますし、なんかハロウィンみたいですね、本当ですよね、はい、他にも、だってクッキーとミルクを窓辺に置いて、さっきあのみかんを置いてる方もいらっしゃいますサンタさんがもう食べるようにということですよね。出迎えです。なるほどね。なんかクリスマスに準備、あ、そうそう、みんなどうですか、向けてなんかやってます、私はお部屋に飾り付けちょろっとしてます、はい、もうちょっと置くだけで本当に雰囲気が良くなって、ですよね。はい、いいことあるといいね。何おじさんのこの顔に。じゃ私はですね、はい、ちょっとクリスマスツリーに今年あの工夫してまして、こちら写真があるんですけど、あら、これ何？タペストリーなんです。ほう、子供がちょっと小さいのでオーナメントこう引っ張ったり口に入れたりとかそういうのがちょっと怖くてですね、はいはい、タペストリーだとその心配もなく。クリスマス光ってないこれ。そう、電飾もついてるんです。安全ピンでこう電飾もつけられるっていうので、おしゃれですね。本物みたいですね。結構これで季節感味わえるので、ね、小さいお子さんいる方にすごくおすすめです、まあ、こんな風にママリではですね、お家でクリスマスを楽しく過ごすための参考になる記事がたくさん載っておりまして、アンケートで最も多かったのがクリスマスの飾りを楽しむでしたよね。この飾り付けを楽しみたいなという方におすすめのママリの記事があるんです。それがこちら、はい、材料は全部100円ショップで簡単かわいいクリスマス装飾の作り方、100均でできるんだ。そうなんです。もう家庭によくあるアイテムだったり100円ショップにある身近なアイテムでできず飾り付けの作り方が紹介されております。ここだっていいね。なんです、今回はこの中の一つクリスマスツリーの作り方を紹介しますよ。はい、用意したのはこちら。本当に作り方は簡単です、はい、まず段ボールを少しずつ違う長さの長方形に5枚切り取ります。で、絵の具を段ボールに塗っていきます。これお子さんも手伝いそう。そう、じゃあツリーなので緑にしたんですけど、はい、5色ともこう色変えてもいいかもしれません。あ、そうか、あえてね。で、絵の具が乾いたら、はい、木の板に棒みたいなものにこう段ボールを貼って、はい、貼ってる貼ってる。こういうデコレーションボールとかいろんな飾り付けをしてみて。あ、こういう100均あるんだね。そう、あります、あります。
でこの中にですね小さいバケツなどに新聞紙をくしゃくしゃにして詰めてそして刺すと。なるほど。で、まあ、新聞紙だけだと味気ないのでこう白い紙でねちょっと隠して完成ということで、あっという間にできました。20分もあればできたかな。これがクリスマスツリーでございます。これ一気にムード高まるね。いいですよね。あとねお子さん一人一個ツリー持てる。でね、喧嘩しなくて済むんだ兄弟の場合は。顔写真とかちょっと飾っても可愛らしいかもしれませんね。はい、なるほどね。ぜひ皆さんもママリの記事を参考にオリジナルの飾り付け、はい、親子で楽しんでみてください、はい、そしてママリから視聴者の皆さんにクリスマスプレゼントのお知らせです。子育て中のパパママに嬉しい明治ステップ楽々キューブ16袋入りを2箱セットにして抽選で15名様にプレゼントいたします。1歳から3歳頃のお子様に不足しがちな栄養をまとめてサポートできる優れものなんです。ぜひ皆さん応募してみてください。